なんでじゃー。どうしたんじゃ秀吉くん、いきなり。確かに5000万稼がなきゃいけないと話したが、気づいたら稼がなきゃいけない金額が8000万に増えとる。前回漁業法を違反してしまったからの。ちょっと外から呼ばれとるみたいなの言ってこようかの。あれ警察じゃないか。はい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 、どうしたんじゃ。え、それにしても現代は高すぎる。どういうことじゃ。江戸時代の頃の歌舞伎など一席いくらか覚えておるか。確か現代にすると16,500円ぐらいじゃな。そうなんじゃ。そう考えると現代と大して変わらん。当時の米の金額は高かったわけじゃ。お金の代わりにも使えてたほどじゃからな。当時の米が 1.5 キロで1650円じゃったと言われておる。ちなみにこれは今でいうブレンド米のようなものが作れないのも高騰化の理由の一つじゃな。それでもって大工の一日の稼ぎが6600円と言われておった。8時間働いたとするならば時給825円でほとんどのエリアで最低賃金を割っとるな。というか急にハウトゥー感を動画に出してくるな。ここまでは前振りじゃ。当時の長屋の家賃は知っておるか。不動産屋を舐めるなよ。当時は5畳ぐらい、いわばワンルームが9900円じゃったな。9900円。これならお金を貯めることもできるじゃろう。じゃあ今の東京のワンルームの家賃の平均はいくらじゃ。約7万じゃな。こんなんでお金が貯まるわけがなかろう。なんで現代の若者の悩みを代弁してるんじゃ。お主は昔であればお金を稼ぐのも百姓として働けばある程度なんとかなったわけじゃん。まあ、そうじゃな。今はお金の稼ぎ方が難しすぎる。しかしながら昔も今も変わらんことがある。それ教えてくれ。大切なのは今求められていることを読む力じゃ。例えばどういうことじゃ。現代ではスマートフォンが当たり前になったので IT ベンチャーが儲けやすくなったな。もちろんながらやれば儲かるわけではないけどな。プログラムができれば儲かるということか。まあ現代だと当てやすいのは事実じゃな。ただそれ以上に何を作るかが大切じゃ。何を作るかは後で考えればいいじゃろう。だとするならばわしはプログラミング教室に行く。行動力だけは褒められるんだけどな。ただいまじゃ。おお、かえりじゃ。結果はどうだった？スマホのアプリが簡単なものなら作れるようになったぞ。本当に行動力の化身じゃな。それで？ん？それで？いや、わしが聞いてるんじゃ。話しただろ？何を作るかが重要なわけじゃ。何を作れば儲かるんじゃ？いや、近年で言えばフリーマーケットのアプリだったり動画閲覧アプリだったり、まあ、あとはゲームアプリなんかが流行ったの。じゃあそれを作ればいいのか。いや、二番煎じじゃ誰もダウンロードせんな。じゃあどうしたらいい。さっき後で考えればいいって言ってたじゃろ。作ることに集中しすぎた、何も考えておらん。ちなみにプログラミング教室はいくらしたんじゃ。1ヶ月の短期講習プランで39万8千円じゃ。どうするんじゃ。アワビ取ろうとしたら漁業法違反であることを教えてくれるアプリとか作ろうかの。